売ったらあかんやろ。その通りです、お嬢様。ネギ、ネギ先生、ボールを、ボール、ボールを、ボール。あ、確かに手品は素晴らしかったです。でも今はドッジボールをやってください。新しいボールです。先生、堂々と勝負をつけてください。お嬢様、ご無事ですか？ありがとう。せっちゃん、好きやで。して。でも見たん？どうしたん？顔赤いで。お嬢様、学園長がお待ちです。お嬢様の純潔を。あの、せつなさん、純潔って何ですか？いくらこのかのことが好きだからって、純潔の意味も知らない子供相手にムキにならなくても。好きって、私は別に。へえ、せつなさんはこのださんが好きなんですね。ん？お嬢様。コノカさん？何があったんですか？お見合い行くの嫌やから逃げてきたんよ。あの、お見合いって何ですか？知らんの？見合い言うんは結婚相手。すぎると思わへん？
それに相手は年がものすごい離れとるし、花嫁修行で京都に行かなあかんしな。もしパートナーが決まったら京都へ行くんですか？うん。ネギ君もパートナー探してるんやったな。それやったらうちがパートナーに立候補ってのもええな。立候補？冗談や。で、どんなパートナーがええの？お屋敷で学園長がお待ちです。せっちゃん、うちお見合いなんて嫌や。申し訳ありません。こ、うん、のかさんは嫌がっています。ネギ君、この駅に害をなすなら私は先生だろうと切ります。バク、何した？心配いりません。少し動けないようにしただけです。なあせっちゃん、すみません。桜崎家としての私の役目なんです。一体どうやって？コノカさん、ネギ君、行ってください。言ったはずです。邪魔をすれば切ると。本当は助けてあげたいんですよね。コノカさんを守りたいんですよね。桜崎家は代々この家に仕える一族。個人的な感情は。痛いんか、せっちゃん。強くなる、強くなる。せんか。何百倍ですよ。コノちゃん、行こう。学園長。桜崎家の人間は見合いを邪魔する気かね。今日は一人のクラスメートとして来ました。君は？僕は教え子の笑顔を守りに来ました。いいクラスメートと担任を持ったな、このか。ではお見合いは？先方に頭を下げて断ったよ。これ食べるやろ。
なあせっちゃん。何ですかお嬢様。もうこのちゃんって呼んでくれへんの。紹介されていたカフェよカフェ。そのカフェが何？ののかが来たがってたんだよね。お嬢様が？おいしい。ネギ？ちょっとネギ！ちょっとせつな何すんのよ。ん？あれ？おかしいな。どうしたんネギくん。今この辺りでアスナさんの声がしたような。やっぱりネギくんアスナが。いえそんなこと。だって今日は。そやな、今日のことは二人だけの秘密やもんな。そうですよ。じゃあ行きましょうか。うん。秘密って何なのよ。ちょっとさっきなんで止めたのよ。デートの邪魔をするわけにはいきません。相手はネギだよ。10歳の子供だよ。お嬢様が好きなら私はそれでいいんです。でも先生だよ。それにネギがこの子を守れるかどうか。行きましょう。Thank you.
制服？なあネギ君、ちょっとこっち来て。こっちこっち、ここ履いて。はい。あ、なんですか？ええから、ええから。制服持ってないわけ？すまん。どう思う？ペアルックですか？ラブラブな感じでちょっと憧れてんねん。どうですか？せっかくやし他のお店も。そうですね。ペアルック、どんなセンス？何時代のカップルって感じ。お嬢様の趣味は悪くないと思う。微妙に曲がったよね。行くぞ。ちょっと、ここで何してんのよ。よう分からんかった。もっともっと一緒におらんとあかんな。言ったんやけど、せっちゃんと普通にお茶したり買い物したり笑い合ったり、うちはそんな風にしたんよ。お嬢様、うち裁縫下手やからちゃんとしたプレゼント探そう思ってたんやけど、これだけで十分です。
ありがとうね。そろそろ帰りましょうか。なあ、せっちゃん。待って、なんで帰ってしまう。